K-POP アイドルたちがどのくらいの頻度で曲をリリースするのか、アルバムにどのくらい曲数を入れるのかは特に決まりはありません。新人の頃にリリースする曲の数は、グループや所属事務所によって異なるものですが、多くのアイドルたちは活動最初の2年間は非常に忙しいと言われており、また最も多くの曲をリリースする期間ともされているようです。IVE を例にしてみると、彼女たちは2021年12月にデビューをし、最初の2年間であるルーキー期間が終わりに近づいていますが、この2年間で日本語バージョンを除いて26曲をリリースしています。2022年にデビューしたケプラーは31曲、2024年5月で2年を迎えるルセラフィムも20曲をリリースしています。しかしここでエンミックスに対してファンから心配の声が上がっています。2022年2月にデビューしたエンミックスですが、未だに13曲しかリリースしておらず、そのほとんどがシングルアルバムだというのです。さらにエンミックスは珍しいことに、 JYP エンターテインメントはキャリアの最初数年間はアイドルたちを非常に忙しく働かせることで有名な事務所であるため、それもファンたちから疑問の声が上がっています。同事務所の先輩 TWICE はデビューから2年間でなんと43曲もリリースし、ストレイキッズに関しては50曲以上を発表しているのです。エンミックスの曲数が少ないことはファンたちを中心にオンラインコミュニティサイトで話題となっており、エンミックスはもっと多くの曲をリリースするべきだったと議論されています。一部のネットユーザーからは、エンミックスは元メンバーのジニの脱退とともに音楽的方向性が失われたため、もともと予定していたものが作れなかったのではないかと話しています。エンミックスのファンたちはもちろん彼女たちがたくさんの曲をリリースしていることを望んでおり、メンバーがいろんな面を見せてくれることを楽しみにしています。ビジュアル実力ともに高い評価を受けているエンミックスだからこそ、彼女たちの新しい曲が早く聴きたいですね。